さて行きまひょう行きまひょう。このままね、西横っぺとか下川町の方ですね、ちょっと向かってみようと思います。横っぺまで行って、で、これ238号線か、で、239号線経由で行って、で、途中なんかね、ご飯食べながら行こうかなと思います。最初ね、紋別まで行って、そこから上川町降りようと思ったんですけど、どうもね、やっぱり西横っぺの方はなんかいろいろ見るものがあって、でなんか森の美術館コムっていうとこがね、結構なんか良さげな感じなんで、まあお土産とかもあればいいなと思いつつ、ね、ちょっとそっちの方行ってみようかなと思います。今日早めにテント張ろうかな、張ってゆっくりしようかな。昨日ね、やっぱ熟睡はできなかったんですよね。まあずっとそうなんですけど、でやっぱりね、結構眠いのもあるんですけど、疲れもねやっぱり結構溜まってるはずなんですよ。で今日か明日、まあ明日かな、朝日岳見て、で去年ね一緒に知り合った北海道の方と、まあ、どっかで合流してご飯でも食べて、でその後ね、そのままもう小樽でフェリー乗って本州に戻ろうと思います。なんか果たせようとはしてるけど、なんやろ、日本一周ってことやろ。日本一周中。細川牧場、それは牧場がありやね、今回あんまりまあ道東に行ってないからね。いつも道東に行くとなんとか牧場とか多いんですけどね、遠くに離島回ってたらなかなかね、今回牧場で、おおすごいね、海牛や、海牛、海に牛がおるけど海牛や。こんなとこで海見ながら座ったら気持ちいいやろね。まあ美味しそうやね、食べられるのを知らずにのんびりしよるけど、そのうち食べられると思うとちょっとかわいそうです。あれかな、あれを右折ですね。あれを右折して名寄方面に向かいましょう。名刺バスってどこだろう、名寄と標津ということやろか。でも名寄と書いてやっぱり名寄の名なんよね。市はやっぱり標津っていうことやろ。標津市。結構あるよね、名寄まで行くってて、さっき70キロだったけんね。ようこんなとこバスおってんな。誰もおらんねんけど、実はこれ趣味で走らせてるねんかと思うぐらい誰もおらんのにね。乗っとる人も全く見かけんけどね、中見ても。西横っぺ村やね。西横っぺ村、牛がなんかギター弾いてます。すげえな。そろそろね、泊まるとこ決めないかんですね。ホテルはね、今のところあんまり取るつもりはないんですけど、まあ安ければ別ですけど、基本ね、なんか1万円ぐらいしかないですもんね。1万円も出すぐらいだったら、いつでもテント張ろうと思いますけど、ただ、
どこら辺にテントあるかで実はね、あんまり目星をつけてないんですよ。なので、まあ、旭川周辺、旭岳から近いとこ、ね、ただ明日ロープウェイ登るんであれば、朝あんま早いとね、ロープウェイとか多分空いてないような気がするし、どうしようかなと思ってます。下川町ですね、市街地に来ました。もう1時半なんでね、ちょっと完全に食べ損なったという感じがします。セイコーマートはね、いっぱいあるんですけどね、どこに行ってもセイコーマートが。ただセイコーマート頼みなんですよね、完全に。これセイコーマートなくなったら北海道どうなるんやろうねと思うね、本当に。九州はね、これがなくなったから、セブンイレブンなくなったからって言って、まあまあ、セブンなくなったら結構大変ですけど、それでも生活にそこまで支障はないと思ってるんですけどね、ローソンもあるし、ファイマもあるし。でも北海道はね、これ、セイコーマートがなくなったら、多分大変なことになるんじゃないやろうかと思いますね、もうすでに半分、公共のインフラみたいになってると思います。セブンイレブンとかね、ローソンってこういうちっちゃい町には多分出さないんですけど、まあ、ちょこちょこありますけどね、ただ、セイコーマートってちょっとしたこう市街地に必ず出てくるんで、今の下川町とかね、多分何百人、まあ、何千人もいないと思う、何千人ぐらいいるんやろか、そういったところでもね、セイコーマートって必ず1店舗は出すんで、まあ、それはやっぱ素晴らしいですね、やっぱり。だからもう地域に完全に密着したコンビニなんで、なんか唯一あれですよね、大手のコンビニが勝てない地域がこの北海道で、北海道はね、もうセイコーマートがこうやって根を張ってね、地にね、足をついても経営してるんで、なかなか他のコンビニでは難しいかもしれないですね。まあ、セブンイレブンとかね、たまに見ますけど、やっぱりこういったちっちゃい市街地まで全部は出し切らんからですね、セイコーマートの偉大さを感じます。名寄に入りました。名寄です。2年ぶりに来ました。74キロか。ガソリンはまあ持つのは持つやろうけど、まあそうやね、持つのは持つけど、結構まだまだやっぱあるんですね。何気にこう地図見ててそんなに遠く見えんないけどね、いつも走ってるはずなんですけど、やっぱ生活圏がこっちじゃないから、ああはいはいと思ってたけど、今見たら74キロ、ね、分かってたけど遠いね。73キロ分かってたけどやっぱり遠いね。ということはやっぱ旭岳は今日は無理なような気がするな。あったあった、ここですよ、ラーメン。ちょっと行ってみましょう。開いてるかどうか知らんけど。でも開いてないやろか。でも開いとるかな。ラーメンでいらっしゃいますよ。やったやろか。大昔ここ来たんですよ。キャンプどこにするかですね。結構いろいろやっぱあって、逆に選択肢多いと選ぶの難しいですね。なんか旭川の21世紀なんちゃらの森、公園の森とかで、見淵とかね、でまあ旭川まで行ってもいいんですけどね。標津からね、羽幌の方に出れるんですね。昔出ましたね、あっちの方にですね。
9年前に確かここから羽幌の方出て稚内行った記憶あるんですけど、ここから3キロ行ったら測定やってるから。測定気をつけなよ。何の測定ですか？ああ、そうなんですか。はい、ありがとうございます。緩やかなカーブの手前でやってる。あ、本当ですか。ありがとうございます。今親切なおじさんにね、ここから3キロ行ったところでが測定やってるということを教えてもらいました。情報ですね。結構ね、この間も言ったんですけど、北海道なんか今レーダー測定してるからね、結構気をつけとかないとと思って走ってるんですけど、ついついね油断してスピード出してしまうんで、本当気をつけとかないかんと思います。カーブ曲がったとこ、ここ本当だね、本当だ、いますね、本当ですね、いましたね、おっしゃる通りですね。まあたまたまね今車がいっぱい渋滞にそんなスピード出せる状況で間違いなくなかったんでよかったんですけど、ああいう情報本当貴重なありがとうございますね。しかしなんでおじさん分かったんでしょうね。あ、剣淵に入りました。剣淵ですね。本の里剣淵というね道の駅があるんですけど、剣淵町です。この先がワッサムですね。まあこの辺りもね旭川もそうなんですけど、内陸側は北海道の中でも特に寒さが厳しくて、まあ今日も朝も言いましたけどね、昨日の気温が5度とか6度とか朝方ですね。9月のだってまだ中旬ですよ。5度とか6度ですよもう。ちなみに九州は多分まだ25、6度ぐらいあるんじゃないかなと思います。なので九州よりね20度ぐらい低い。だから感覚がね全然違うんです。で今日はね、今日の夜から明日の明け方にかけてはね、未明にかけてはね、そんなに多分十数度あったと思うんで、1とか2ぐらいですね。まあそれでも寒いのは寒いんですけど、ただ気候は寝れんことはなくてですね、逆に九州みたいに25とか30とか朝からあると多分暑くて寝れないっていう状況になるんですけど、まあそれと比べると少しはマシかなと思います。まあ寒いのは寒いんでね、ある程度厚着して着込んどかないと今日も風邪ひくかもしれないんで気をつけとこうとは思います。ワッサム橋、ワッサム町ですね。ワッサムに入りました。ワッサムの次はピップなんやろかな。でピップの次が旭川ですかね。まあ今なんとなくのイメージで喋ってるだけですけど、正確なのはすいません、よくわかりません。ワッサムかぼちゃの王国、なんとも言えん顔してますね、かぼちゃ。混んでますね。全然スピードが乗らないですね。これペース遅いな。全然旭川なんか21世紀なんちゃらいけるかなと思ったけど、これ5時まで無理やな。17時か、こんだけ遅いとあと1時間では無理やろ。ちょっと無料のどっか適当なとこにしますかも今回ですね。もうちょっとねペース速いって予定やったんですよ。でもこんだけねトロトロしたのがなんか20分ぐらいずっと続いてると無理ですね。やっぱ時間がどうしても、ガソリン入れてねセイコーマートも寄りたいって考えると多分無理ですね。
昨日はね、稚内着いたのがもう、着くのがもう19時過ぎ、19時20分とか分かってたんで、仕方なくドミトリーにしたんですけど、まあまあ、5時ぐらいにね、テント張れりゃもう全然いいんですが、明るいうちにね、もう暗くなるとやっぱりちょっとテント張るの辛くなるんで、まあでも旭川まで行けばね、ネットカフェもあるし、で、多分24時間温泉も多分あると思うんで、まあ、最悪テント張れなくてもですね、なんとでもなると思います。とりあえず市街地に出れば、安心感が全然違うんで。俺大切な積雪ですかね、あれ前見えるんですけど、あれやっぱ雪ですよね。昨日朝冷え込んだって言ったから、やっぱもうこの時期に雪積もってるんですね。まだ9月中旬ですよ、東北でもまだ積もってないとは思いますよ、さすがに。まあ東北よりこっちの方が北ではあるんですけど、昨日のね、利尻島の利尻岳とかね、綺麗に見えて、まあもちろん雪なんか積もってなかったですけど、逆にやっぱり大雪山の方は、あれ大雪山やろか。でもまだ20何キロあるからな、もっと先なんやろか。あれ雪ですね。もうお盆が過ぎたら冬なんですね、こっちの方は感覚的に。秋。いや、あれ雪よね。白いもんね。ちょっとセブンイレブンで停車して行き先決めましょう。よし、行きましょう。ただ今ね、今ね、ピップです。もう旭川の手前まで来てます。で、今ちょっとセブンイレブンで休憩してたんですけど、その間にね、ちょっとキャンプどうしようかな、どこ取ろうかなとこう迷ってたら、ちょっとその合間にね、もしかしてホテル空いてるかなと思ってじゃらんで見つけたら、じゃらんで調べたらね、なんかホテルがたまたま安いホテル、4000円ぐらいのホテルが旭川で空いててですね、ドミトリーじゃなく普通のホテルですね。で、まあそんなに設備新しいとかどうこうっていうのはないんですけど、4000円ぐらいやったんで、もうすぐ取りました。で、禁煙だったんでね。なのでね、今日はね、よかった、もうテント張って、テント張るのは全然構わないんですけど、ただ、今から探していってめんどくさいなと思ってたんですけど、まあ、ホテル取れたんであればね、しかも安く取れたんで、もう8000とか1万円やったらね、僕、絶対性格的にキャンプするんですけど、もう野宿してもいいぐらいの勢いなんですけど、まあ、4000円だけど、ジャランポイント使って3000円ぐらいやったんで、もうそれだったら全然安くていいやと思って、でしかもですね、場所がですね、実は僕が行きたかった旭橋ですね。旭川といえば旭橋というぐらい有名だと思うんですけど、旭橋のね、すぐ越えた先にあるホテルなんですよ。しかも駐車場も10台止めれるということなんで、まあ、バイク止めれるはずなんで、そういうことということでね、願ったり叶ったりということで、そこで今日は泊まろうと思います。ここからね、もう14キロですね。今 13.7 キロかな。なので、もうそんなにかからないですね。旭川の、まあ、だから、常盤公園っていうんですかね。旭川の多分中心街になると思うんですけど、そこにね、あるホテルらしいです。結構古い感じのホテルですけどね。まあ、一泊できれば何でもいいです。風呂入って、普通に寝ることさえできればね、僕は奥は望みません。旭川に入りました。旭橋やりましたね、やっぱり今 A2 ですね。旭川といえば旭橋ですね。あれね、明治時代だったかな。まあもともと軍都旭川といったら、まあもともと軍事都市軍都ですね。で、明治時代の、まあ北海道のまあ、国防というか北海道をですね守るために旭川に大量の軍隊持ってきて、陸軍だったと思うんですよね。多分空軍と海軍は違うはずです。陸軍をで、まあ海軍は違うわな、旭川だって海ないから。で
陸軍ね、戦車とかを移動するときに、旭橋をね、川を渡らないといけないんですけど、普通の橋だと戦車って渡れないんで、旭橋をね、建設したっていうのを聞いたことがあります。かなりね、重厚な橋なんですよね、戦車がもともと通れるぐらいなの。で、旭川といったら、その旭橋を戦車で通ってる、やっぱり絵の印象が強くて、でその旭橋がね、もうずっと旭川のシンボルになって、でかなりね、もうずっとその印象が強くて、僕でもね、やっぱ旭川ってそんなに僕だって詳しいわけじゃないんですけど、やっぱその旭橋のイメージが強いんでね、やっぱりそういった印象があると思います。最近はね、旭山動物園とかね、その辺りでちょこちょこ聞いたりはしますけど、やっぱりね、どうしても函館とか観光都市と比べると、旭川ってね、もともと郡都なんで、そんなになんか観光豊富っていうイメージは実はないんですけど、ただ場所的にね、なんていうの、札幌に程よく近く、そんなに近くもないけど程よい場所で、旭川はね、上稚内まで管轄なんで、結構ね、拠点としては北海道の中ではとても重要。北海道の場所でやっぱり一番中心となる場所が実は旭川なんですよね、場所的に。なのでね、旭川がね、果たす役割ってとても大きい町ですね。快活もあるからね。旭川クラス35万人ぐらいいたかな。だから旭川クラスはね、だと大概のものは揃ってると思います。北海道でいう、九州でいう北九州みたいな位置づけですよ。福岡市がね、札幌とすると、北九州はもうちょっと大きいかもしれんけどね。でも旭川はね、2番目の都市ですから、福岡県でいうと一緒や、北九州ですね。郡と旭橋です。うわ、やっぱりなんか重厚やね。やっぱ旭川といえばこれですよ、旭橋。ホテルがね、あれだな、これはでも曲がらんと無理よね。よいしょ。バイクなんですけど、下のガレージあるんですけど、そちら止めますか、それとも野ざらしで。野ざらしでもいいですけどね。ガレージあります？あるんです。本当ですか？じゃあそっちにちょっと、ありがとうございます。助かります。おわ、すごいね。よいしょよいしょ。ですね、全然、じゃらんで撮らさせてもらったんですけど、特に書かれてなかったですね、バイク。書いてないです。ですよね。なるほど、なるほど。発信してるんですね。なるほど。お部屋の方にも貼ってありますので、ぜひ。わかりました。すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ビジネスホテルですね。ダイバーシティホテル新常盤さんですね。ここなんかまさかバイクの、結構ツイッターで有名らしくてびっくりしました。車庫にですね、駐車場を止めさせてもらって大変助かりました。ありがとうございます。そしてですね、これが有名な旭橋です。旭橋といえば、明治時代ですね、戦車が通れる橋を作ったということで有名な橋です。書いてますね、これ旭橋ですね。旭川のシンボルですね、旭橋ですね。すごい、なんか今工事やってるみたいですね。結構古くはもう100年もっとあるのかな。明治時代になんかすごいイメージがあるんですけど、それでね、すごい有名な橋です。ここですね、旭橋。まさかね、こんな目の前のホテルに泊まれるとは思いませんでした。
怪我の巧妙というか、まあたまたま調べて撮れたんですけど、やっぱ綺麗ですね、この橋ね。ちょっと渡ってみましょう、旭橋。旭橋です。うわ、これいつからだろう、全然わからん。概要がね古くてね、文字が埋まってます。これいつや、昭和6年、あ、昭和6年か、明治ではないんだ、昭和6年できたということですかね、これ。すごいね。汽車製造株式会社製作。ちょうどね、なんかアーチ状のここら辺の上の形が綺麗です。またなんか上のやっぱり電気がね、なんか古いなんか明治時代というか昭和のその初期という感じのね街灯に見えます。もうちょっとね YouTube でこう話するんだったらね、ちょっともうちょっとこれ情報知りときゃよかったねそこら辺がね素人 YouTuber ですでもね、電気今ついてますね、向こう。綺麗に。なんかね、薄くついた。あ、今つき始めたんだ。あ、今ついたんですね、これ。今つきました。たまたま。すごいすごい。なんか、綺麗ですね、やっぱり。で、結構、やっぱ高いね、上も。下の方もね、やっぱりそれなりにやっぱガタが来てます。当たり前ですけどね。でもそれだけね長くずっと使われてて、いまだにこの旭川のシンボルとして残ってて、あ、すごいすごいすごい。色がね、これ今黄色になりましたよ。これたまたま。すごいですよ、電気の色がね黄色になりました。綺麗です。